戻りたい、ああ戻りたい18に。20歳で結婚して40年って書いてある。次の作品。スキー焼け、いえいえ私は除雪焼け。雪もね、今年は多かったから。雪焼けでパンダのようになりましたって書いてある。うわー。充実の一人カラオケ、何かくしゃみした。眉毛半分消え失せた。オーマイガッド。次の作品。友人宅にて。まあ、かわいいと、スリッパの犬に話しかけ。説明書いてございますけど、スリッパだと思わずに、飼い犬だと思って褒めたんですね。まあ、かわいい。おう。次でございます。2つある。下戸なのに、当たった景品缶ビール。下戸なので、飲み会割り勘元取れない。下戸気の毒。次。山降りて、飲んで浮かれて捻挫した。山登りは無事に下山したんですね。で、その後、飲んで浮かれて捻挫と。これはまた、どうもどうも。はい、次ね。誕生日、冬眠中の亀つつく。これちょっと説明のとこ読まないと、何のこっちゃですので読ませていただきます。実は3月16日に41歳になりました。独身です。素晴らしく寂しいです。唯一の恋人、亀の美智子は冬眠中です。誕生日、冬眠中の亀つつく。せめて美智子に構ってほしかったんですね。おめでとう。41歳おめでとう。